今日は一人でキャンプに来たよ。ご飯にお肉を焼いたよ。食べたら、他にすることないから、焚き火を始めるよ。火を見ていると時間を忘れる。なんてことは僕はないよ。持ってきた薪を燃やし尽くすよ。中途半端な量を持ち帰りたくないしね。割と楽しいよ。